10km 道なりです。
がいっぱい入ってる。こんなに食べれないじゃがいも。これはアンバーっていうスペインのノンアルコールビールなんですけど、とっても美味しいんですよ。スペイン料理の。では乾杯。美味しい。今日は風がすごい強くて、雨と雷が、雨と雷だ。どうしよう。危ないな。今日はこれです。ワインです。ワインのノンアルコール。
ワイングラス持ってきた。本物だったらな、これが。ではルネサンス、それではいただきます。美味しそうだよ。続きまして、このアヒージョの残りにゴンバーグ、なんだっけ、牛じゃない、馬肉 100% のハンバーグです。これは運動シャロレーでの自販機で買います。舞茸さんも入れました。舞茸は花粉症を抑える効果があるらしいです。チーズもすればよかった。ジューシーな。海の香りがします。あったかいです、すごく。ただいま5時半現在、21.3度あります。今夜の食材は青島食肉なんとかっていう、なんか人気の、この辺りで人気のお肉屋さんで購入した、なんだっけ、ハラミと豚バラです。あと厚揚げとピーマン、トマトと昨日の舞茸、ごちそうです。まずは喉がカラッカラなので乾杯したいと思います。これはいつも1チャンネルを見ていただいているうさもるさんが、うさもるさんと先日ゴンドウシャロレーでお会いした時にいただいたの
ですけど、ビールが美味しい季節になってきましたね。美味しそう。いただきます。きなこに会いたいよ。きなこに会いたい。おはようございます。ここは球磨郡の道の駅錦です。昨日はここに車中泊しました。よかろう。今日は最初雨の予報だったんですけど、曇りの予報に変わってたんですけど、今すごく晴れています。晴れ女のマイスタさんのおかげです。そしてもう暑いので早速いただきます。ノンアルコールです。はい、乾杯。久々の久しぶり。久しぶり。乾杯。乾杯。お疲れ生です。お疲れ生です。いただきます。いただきます。あー、マジうまい。あー、美味しい。最高だね。マルエフくん、うまいよ。へへ。それゼロやんね。朝日おお。ドライ。1がさ、うん。意外とないとよね。あーどこでも売ってない。前でもいっぱいあったよね。ねえ。私あれが一番好きなんやけど。うん。言ってくれれば買ってきたのに。
今日は久しぶりのアメニティドーム S です。枠内はこんな感じです。ここに前に敷いてるのはダルトンのなんとかシート、ワックス加工がしてある。あとこれがマウント隅のテーブルで、これがあそこウッズ、熊本のウッズさんで買った木のテーブル。そして枠の椅子とどっかのクーラーボックスと、この1キャンプっていうシェラカップは誕生日プレゼントでいただいたものです。作ってもらったです。枠内はこんな感じです。下に引くインナーシートを忘れたのでコットを入れてみました。コットがローコートなのでまあまあしっくりきています。で今日今暑いので後ろも開けて、お昼ご飯です。今日は多分今26、7度はあると思うんですけど、ここまで暑くなると思ってなかったので、セブリで卵が欲しいなと思っていたらマイスタさんが卵を分けてくれました。これを入れます。マイスさんが豚丼、ネギ塩豚丼を作ってくれました。あと馬刺しと何こんにゃく、刺身こんにゃく、刺身ヨーラこんにゃくのヨーラこんにゃくのヨーラこんにゃくヨのーラこんにゃくの刺身こんにゃくヨーラこんにゃくで、いっちゃんはですよ。伊勢海老の味噌汁です。せっかく来てくれたんでね、これぐらいしかできませんが。ごちそうですよ。おお、それなんやったっけ、そのお汁。伊勢海老の味噌汁ね。はあ、伊勢海老入っとる。伊勢海老のエキスじゃないエキス。さあ、私は乾杯します。乾杯。乾杯。キャンプアイ。乾杯。あー、効く。本当。焼酎。ネギ塩豚丼です。ちょっとレモンが効いて。あ、本当だね。落ちちゃった、ごめん。汚した、ごめん。ごめん。おいしい。おいしい。よかった。どうかなと思ったけど。ネギ塩おいしいね。なんて。ネギ塩おいしい。美味しいよね。馬刺しをいただきます。食べて。卵と。あ、馬刺しのタレ。馬刺しのタレ。うまっ。おいしい。最高だね。
久しぶりの恋バナやった久しぶりの恋バナやったね。うん、面白かった本当。いろいろあったね。だったね。ところで、何？タンタタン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 。ハッピーバースデートゥーユー。いきなり。 Happy うわー、ありがとう。 birthday ありがとう。めっちゃ重いんだけど。ありがとう。うわー草クラック。おめでとう。ありがとう。わおめでとう。ー、嬉しい。わー、やったやったけど。わー、お、なんだろう。あ、なんか、こうね。でもね、うんハイボールと、うんいつもの綺麗なコーヒーではなくて、何？これね、うん。岩下コーヒー。そうそう、雲海コーヒー、あそこのコーヒー、菊陽町かな、菊陽町。熊本の。菊陽町ね。ここいつもね、うんこの前も行ってきたんやけど、うんもうほんとコーヒーの豆の知識がすごくてからさ、でこれも豆が新鮮で、で無農薬の豆で、だけ綺麗なコーヒーみたいに胃がもたれんでね、ほんと美味しい。ここのは本当にありがとう。本当に美味しいです。今日は最後の夜です。最後の日はマエスタさんととっても楽しくキャンプできました。マエスタさんありがとう。明日は早めに帰ります。いろんな人に感謝です。おやすみなさい。